Ah, ya elah, dari tadi nggak kedengeran. Ya udahlah. Yo, let's go, let's go. Sudah kuduga. ここは一体、どうぞ歴史と対話なさってください。あなた方の望むものが手に入るでしょう。対話だと？一体誰と話せというんだ。この部屋には私たち以外誰もいない。この机の上の本を読めってことじゃない？あなた方は何を求めますか。強化？ね、どういうことだ。なぜ強化の映像が。人命強化、該当件数1件、強化エデンについて回答します。強化エデンは都月で作成されたデザインチルドレンです。何？デザイン？というか、作られたってどういうこと。デザインチルドレン、聞いたことがあります。確か特定の遺伝子を組み合わせ、任意の外見的特徴や身体能力を持つよう設計された人間だったかと。こっちも調べた。おおむねルカの言う通りだが、理論が提唱されてるだけで実現は不可能とあるぞ。ええ、ちょっと信じられないですね。一階の宗教団体がそんな高度な技術を持っているとは。しかもそれが強化だなんて。強化が渡月関係者だとは聞いたことがない。しかし現にこのビジョンは強化に見えるぞ。この姿は強化エデンではありません。超能力研究者にして脳科学分野のエキスパートである渡月強化層ヒトリオポープ博士のものです。え、だったら強化とそのポープ博士が同じかってこと。はい、強化エデンはポープ博士をもとにして作成されました。ポープ博士が強化を作ったのか。いいえ、ポープ博士はおよそ2000年前に逝去なされ、存命ではありません。 2000?渡月橋ってそんな昔からあったの？ニューヒムカが建国された頃と同じ。あ、そうか。じゃあその頃のニューヒムカの情報もここにはあるってことか。あれ？月はあなた方を見守っています。ね？消えちゃった。相手のペースに乗せられてしまった感がありますが、多分これは対話型のデータベース検索端末なのでしょう。そしてこの端末ではさっきのユイトの質問に対する回答権限を持っていないということですかね。じゃあ別のところに座ってみたらいいのか。情報の真偽はともかく危険はないように感じたが。そうだな。よし、他の端末も試してみよう。Oke, kita coba yang ini. 今度は俺が座ってみよう。あなた方は何を求めますか。何から聞けばいいか。ニューヒムカが建国されたばかりの頃はどのような国だったんだ。ニューヒムカ建国について歴史の概要を回答します。ニューヒムカは今から2020年前に地球上で箱舟隊の民が建国した国家です。箱舟隊？それは何だ。月から地球へ降り立った移民団の名称です。え？月から？はい、原初の頃人類は地球上で繁栄していました。しかし現在より遡ることおよそ3000年、地球の軌道変化から環境の激変が生じ、
人口が大きく減少した時期がありました。種の存続のため、全人類は月へと移住し、ini kayak ini deh dari karena ini kan cuma vision ya kemungkinan itu AI ya ya というのか。ちょっと待ってくれ。話についていけない。移民団を派遣。つまり一部の人間が選抜されて月から地球へ降りてきたということですか。その通りです。ならば現在も月に人類がいる。ということになるんでしょうか。なんだって。あれ、月はあなた方を見守っています。どう思う？俺はもう途中から理解することを諦めたぞ。あまりに荒唐無稽、渡月で語り継がれるおとぎ話と考えたいところですが。俺の情報網にもかすったことすらないぜ。こりゃ渡月橋の経典の一節とかじゃねえの。移民団がニューヒムカを作ったとなると、建国の父ヤクもスメラギも月から来たってことになるんだけど。え、ちょっと待って、ユイタの先祖が月から来たってこと？このビジョンの言うことが本当だとすれば、現在の地球人類の祖先は全て月からの移民ですよ。oh, wow. けど仮に月の話が本当だとしたら、ニューヒムカはこの情報を隠してるってことだよな。何か知られたくない理由がある。なんか他の端末が怖くなってきたんだけど。これに座るのはもうごめんだ。誰かの視線を感じる。誰もいないはずなのに。警戒を怠らない方が良さそうですね。私があなた方は何を求めますか。さっきの続きから。今も月には。その要求に正確に答えることは不可能です。それは現在月面政府との交信は一切が遮断されている。遮断？そうか、断絶の帯ですね。はい、断絶の帯の影響により、現在地球上から月の状況を知ることはできません。あれ？でも断絶の帯があったら、そもそも移民団の人たちも降りてこられないんじゃないの？カイイに襲われてしまう。いいえ、移民団が地球へ降り立った当時、断絶の帯はまだ存在していませんでした。移民団が地球へ来てから断絶の帯が出現したということですか？はい、その通りです。断絶の帯は断絶の針によって発生したって俺たちは歴史で教えられたよな。断絶の春は建国の頃の出来事。移民団が地球へ降りて、その後断絶の帯ができ、ニューヒムカが建国されたなら整合は取れています。だからといって信じる根拠にはなりませんが。じゃあカイも断絶の帯と一緒に現れたんだな。いいえ、カイは断絶の帯の出現後、しばらく経って突如として出現するようになりました。え、同時じゃないのか？だってカイは断絶の帯で生まれるんだろ。月はあなた方を見守っています。え、本当に月に見られてるような気がしてきちゃった。カイについて謎が。
研磨大丈夫？ああ。しかし、みんなこの話を信じているのか？俺にはとても。いや、俺もついてけそうにないけどさ。とりあえず本当かもで仮定して情報を引き出すしかねえよな。端末はあと一つだ。ここまで来たら。何か、さっきから妙な気配がしないか。なんだか気味が悪い。What? Random banget itu. Hah? Hah? I see. では僕が座ります。おー、ルカ。あなた方は何を求めますか？単刀直入に聞いてみましょう。怪異とは一体何なんですか？ここで求める情報は得られません。ベイブへのアクセスが必要です。ベイブ？ここにある端末だと答えられないってことか。ですがビジョンはまだ消えていませんね。そもそも皆さんお気づきだと思いますが、僕たちの偶発的な質問内容と適当に座った端末の持つ権限が一致する方が異常です。それはトゲツに何か思惑があるということか。間違いなくあると思いますが、それが何かは、俺たちがここへ来る目的だったスオーでもセーランでも得られないだろう情報らしきものは聞けたことになるよな。もちろん全部作り話かもしれないけどさ。しかし今聞いた話を吹雪連隊長の作戦に当てはめるとどうなる？全国民に俺たちは月から来たと教えるのか？証拠もない笑い話になるのがオチだ。そうだよな。仮に本当だとしても2000年前だぜ。今の俺たちにとっちゃ遠い世界の話って感じか。いや、マジでさ。ああ、俺もそう思う。だから何か現代の今の人々の危機感に訴える情報が必要なんだよな。現代の危機、回答します。え？クナドゲート、クナド高速輸送道路上空に現れた疑似ブラックホール、それがクナドゲートです。あの局所的な重力異常の話か。そういやあれから特に新情報はないんだよな。でも何が危機なんだ？この重力異常現象は日々成長を続けており、近い将来に地球を飲み込むと予測されています。何？地球をクナドゲートが飲み込むだって？またユイとスメラギの超能力の影響によりクナドゲートの拡大が観測されています。地球の滅亡はもはや避けられない事態と言えます。 なんでユイトの名前が出てくるの？地球の滅亡、その原因がユイトにあるとでも言いたいのか？バカバカしい。ですが恐れることはありません。トゲツの教えを信じれば皆さんは必ず救われます。待ってくれ、俺の超能力が何だって言うんだ？クナドゲートと俺に何か関係があるのか？クナドゲートはさまつな問題、誤った宇宙をやり直し正しい未来を実現することが重要なのです。死した魂は母なる月へ、月はあなた方を見守っています。おい、ユイト、こんな情報を気にしない方がいいよ。きっと私たちを脅すためとかで。クナドゲート、確かにあの穴は周囲のものを引き寄せているとは聞きましたが、あれが大きくなって地球を飲み込むっていうの？いえ、この話も鵜呑みにするのは危険ですね。ユイト、いきなり名前が出て驚きましたが、
何かの罠かもしれない。惑わされないようにしましょう。ああ、心当たりはないけど、もしもこの話が本当だったとしたら、カサネが俺を狙う理由になるんじゃないのか。ユイト、大丈夫？ああ、ごめん、大丈夫だ。何の確証もないけど、カサネに会って確かめた方がいいかもしれない。だけど確かめて真実だったとしたら。さて、端末は調べ終わりましたが、最後の端末が言っていたベイブとは何でしょうね。ああ、そういや、そんな名前を言ってたな。ベイブの知識をお求めなのですね。ベイベッ、びっくりした、いつの間に。正面の扉からお進みください。ベイブウェイ、ベイブはあなた様を待っている。あの、ベイブって何ですか？都月を管理する都市コンピュータです。スオでいう荒はばきのようなもので。そんなもんが都月にあるのか。どうぞこちらへ。パタパタパタ。怪しいよな、どう考えても。部外者に荒はばきレベルのシステムへのアクセスを許すなんて。こんな小さい教団に荒はばきみたいなコンピューターが必要なのかなって感じ。だけどここで切り上げて帰るってわけにはいかない。あの扉の向こう、すごく広い空間がある。確かに端末みたいなのか見える。気をつけてくれよ、こっちとの通信が遮断される可能性もあるからな。了解。ヤバそうだったらす。ベイブか。この先は何が起こるかわからない。みんな気を引き締めていこう。Bro, what is this?It's really freaky. これがベイブの端末ですか？はい、ユイト様、どうぞこちらへ。ベイブはあなた様の疑問のすべてに答えてくれます。あなた様はここで得た情報が真実かどうかをきっと疑っているでしょう。ベイブと対話すればその疑念も確信に変わる。どうぞ信じて触れてみてください。月はいつでもあなた様を見守っています。渡る、聞こえるか？え、ダメか。この部屋はサイネットが遮断されてるのかな。必要な情報を調べて早めに外へ出ましょう。この状態では無防備すぎます。ああ、とりあえず端末を起動してみよう。気をつけてね。あれ、ビジョンのポープ博士が出てくるわけじゃないのか。これどうやって情報を引き出せばいいんだ。この感じさすに近いな。なんだこれは、体が動かない。やめなさい。カサネ、それは危険よ。あの、がっぱりり。聞こえてるの、ユイト。カサネ、接続って、そうか、ベイブが俺の脳を乗っ取ろうとしてるのか。あの、ユイト、ユイト、あの、大丈夫？やばいんじゃないのか。一体何があったんですか？
脳をジャックされかけてたみたいだ。引き剥がしてくれて助かったよ。そんなに危なかったの？もうやめよう。先ほどの信者の態度は何か妙でした。最初からユイトの脳が狙いだったのかもしれ。幸いユイトも無事だった。情報は諦めてさっさと脱出すべきだな。ああ、でもただで返してくれるかな。ユイト、近くにいたから勝手に割り込ませてもらったわ。カザネ、カザネも遂げずに来てたのか。いや、それよりさっきは助けてくれてありがとう。OK。 俺を言う暇があったら手を貸してもらえない。嵐たちが渡月に捕まっているの。嵐たちが？どこかの部屋に閉じ込められているのよ。あなた、ベイブの端末室にいるんでしょ。そこから渡月全体の扉のロックを解除できないか試してほしいの。わかった、やってみる。どうして重ねたちが渡月にいるんだ。いや、今はそれどころじゃないな。ベイブは渡月全体を制御してるコンピューターだよな。なら扉のロックを解除したりできないかな。どうしたの、いきなり。重ねからブレイントークの強制接続があったんだ。嵐たちがどこかの部屋に閉じ込められてるらしい。カサネも渡月にいるの？またユイトを狙いに来たのか。いや、さっき俺はカサネに警告されて自分が危険な状態だって。俺を殺すつもりなら助けたりしないだろう。わかりました。カサネたちと渡月が組んでいる可能性は低そうですし、あちらも何かあったのでしょう。ルカ、ユイトがまた乗っ取られては困りますからね。大丈夫。重ね隊に協力するのもいいが、俺たちも逃げる算段を立てなきゃならんぞ。ええ、このロック。まあこうなりますよね。ですがこれで嵐たちも逃げられると思います。ありがとうルカ。みんなとにかくここから出るぞ。だるるんだる。早く取り付かせた。ラインディーさ、どう繋がった？みんな大丈夫か？大丈夫だけどピンチかも。早く脱出しなきゃ。早く取り付から脱出だ。来るぞ、気をつけろ。どいてくれ。強化も一緒に来ていたのか。いや待て、これは多分。おい、何をグズグズしてる。態度が塞がれるぞ、早く行け。突破する。さっき襲ってきた相手は何だったんだ。エイビアス。デザインチルドレン。What up？ 強化だけじゃなく、重ねも渡月のデザインチルドレンだっていうのか。任せろ。よし、いい攻撃だったぞ。たたみかけるぞ。やったか。電気を使った攻撃は要警戒だ。感電しちまうと動けなくなるからな。今のはさすが。
気に攻めるんだ。畳みかけるぞ。終わりだ。よし、いい攻撃だったぞ。はっ、だっ、やっ、やっ、だっ、はっ。この支配能も近いね。取りに行く？Masih pol. Mana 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 mana. Otte no kehai wa nai na. Akiramete kureta ka. Dou yara sou rashii ga. Keikai wa tsuzukete kure. Kasane tachi wa bushi ni dashitsu dekita ka na. Otto, kai hannou ga sekkin chuu da. Ah, mata. What the hell is this? Oh. Boss fight. Yeah. Uh-oh. Kondo wa Kai ka. Yuito, daijoubu? Konna toki ni...ダメだ。あれを飲むわけにはいかない。大丈夫だ。俺も戦う。うっ、そのまま攻撃すれば外角を壊せそうだぞ。かすがりがまるで余裕みたいだし、だけど私の超能力なら解かせるかも。Okay, stop.力を貸そう。参加
対角に当たった。攻撃を集中すれば破壊できそうだぞ。あらよろしく。みんな無事だな。ユイト、頭痛は大丈夫？あんまり無理しちゃダメだよ。なんとか落ち着いたから平気だよ。心配かけたな。ユイト、それに他のみんなも聞こえる？カサネか。よかった、無事だったんだな。カサネたち近くにいるの？ええ、あなたたちよりトゲツに近いところだからまだ逃げている最中だけど、ユイト、提案があるの。あなたたちもトゲツで何かを得たんでしょう。それにいろいろ話したいこと。カサネの方から話したいって言ってくれるとは思わなかったな。分かった、俺も同じことを言おうと思ってたところだよ。あるー、話が早いわね。ヒエノさんの中腹あたりで待ってる。了解したわ。カサネはよ。ごめん、勝手に決めちまった。カサネに狙われているのはお前だ。お前がそうしたいなら構わんが、信用できるのか。トゲツでカサネが俺を助けてくれたって言っただろ。俺の命を狙うのにも理由が。もしも話し合いに応じず、カサネが襲ってきたらどうする？その時は戦うよ。わかりました。隊長がそう言うなら、ひとまず山を降りましょう。さっきのカサネの感じなら、きっと話ができるはずだ。カサネと話すの、ちょっと心配だな。もちろん、話せたらいいとは思うんだけど。手放しで賛成というわけにもいかんが。ユイトの決めたことだ。尊重してやりたい。来た。重ねたい。全員いる。重ね、嵐たちも無事だったみたいだな。あの時は協力してくれてありがとう。おかげでみんなを助けることができたわ。それはこっちのセリフだよ。カサネがいなかったら
きっと俺はベイブにジャックされてた。ねえカサネ、その様子ならもうユイトの命を狙うつもりはないのよね。花火、さっきも言っただろ、カサネは俺を助けてくれたんだって。わかってる。でもカサネの口から聞きたいの。花火が疑いを抱くのは当然よ。さすが冷静なのね。でもそうね、今はまず話をするべきだと思っているわ。思い込みで進むのではなくて、お互いの話を聞いてより良い解決策を探すべきだって。こういう判断に至るのが遅くて迷惑をかけてしまったことは反省しているわ。Jelas saya gini orangnya. Kasane, nangka kawat na. Tiba-tiba baikan. Ima nara oshiete kurel ka. Doushite ore no inochi o neratta no ka. Why did he try to kill me? 途方もない話だと思うけれど。なんでしょう。落ち着いて聞いてね。実はあなたの命を狙ったのは頼まれたからなの。50年後のあなた自身に。俺自身、50年後な、何を言ってるんだ、カサネ。Why? 当然の反応だね。私も実際に経験しなければとても信じることはできなかっただろうと思うよ。覚えてる、クナド高速で瀬戸さんが亡くなって、その後二人で見た不思議な光景のこと。あの時私が時間跳躍能力ネットストリームスを発言して、私と嵐たちは50年後に飛んだのよ。カサネたち、未来に行ったってこと？Oh my god, ネットストリングスって確か、マフェイ。カサネがよく見るっていう赤い糸の夢のことじゃないのか。夢じゃなかったのよ。私はレッドストリングスという時間跳躍能力を持っていた。そしてユイト、おそらくあなたも。私とあなたは同じ性質の超能力を持っているらしいの。ビッグボブ。確かに俺はカサネと同じ念力能力者だけど、そういうことを言ってるんじゃないんだよな。それにレッドストリングスとやらについて皆さんはかなり情報を把握されているようです。一体どこでそのような知識を得たんでしょうか。もしかしてそれも未来で。ええ、その通りよ。私たちは未来でユイトに会った。そこで彼からいろいろな話を聞いたわ。ねえ、jelas harus main gameplay nya sih. Si Kasane. そうね。未来で聞いた情報を一通り説明するわ。みんなの疑問にも答えられると思う。わあ。誰から話を聞くか。Siapa ya? Gua Big Boba dulu ya. Kunado Gate. Kasane ga Red String. Da kedo, hatsu touji ni Yuito no chou nouryoku ga kyoumei shite, sono e, soshite Gate wa ima mo sukoshi tsutsu kakudai o tsuzukete iru sou yo. Okay. Red String su o tsukau to shitsugen suru時間移動のための装置のようなもの、それがクナドゲートの正体らしい。本来は一瞬現れてすぐ消えるものなのだそうだ。開きっぱなしのゲートはやがて世界を飲み込む。実際50年後の未来はひどいありさまだったよ。Belum, belum dapat. Masih apa? Masih apa?Bonnya masih level 2. Gua bingung loh. Gua bingung kan, gua kan yang lain udah level 4 ya. Tapi Bon gua masih level 2 gitu. Aneh. Yang penting kosmetik. カサネちゃんも俺たちも未来で聞いた話を最初から鵜呑みにしたわけじゃないぜ。後からセイランで得た情報だとかつっても話を聞いただけじゃ。私とあなたの超能力は
本当は重力操作で、それが念、そして重力操作が時空を飛び越えるほどの力に発現したものがレッド、私にも自覚はなかったのと。ユイトが死ねばクナドゲートは消滅する、そう未来のユイトは言っていた。Ada bond yang belum naik level mungkin. Iya, kayaknya sih ada. Usah. だけど未来ではもはや手遅れの状態になっていた。それでユイトは私に依頼してきたのよ。クナドゲートが取り返しのつかないほど大きくなる前にあなたを、過去の自分自身を殺してほしいって。やっぱりそうか、俺の超能力がクナドゲートに影響していたんだな。トゲツのビジョンに話を聞いた時から嫌な予感はしてたけど、当たっちまうとはな。知っていたんだね。ああ、信じたくはなかったけど、俺自分の始末も自分でつけられなかったなんてかっこ悪いな。ユイト、そんなことはないわ。あなたは、いえ、あの時間のあなたは立派だったし。重ねに褒められるとくすぐったいな。ありがとう、そう言ってくれるとちょっと心が軽くなる。それに俺の超能力が。そういえばあなたの脳の状態はどうなの？ああ大丈夫、なんとかやってるよ。さて、それじゃあ情報交換をしようか。だったらまずはこちらから聞いておきたいことがある。ああ、インダーディロ。特に強化について。強化、ええ、当然でしょうね。強化、あなたはトゲツのデザインチルドレンなんだよな。ええ、トゲツで作られたクローンよ。私の遺伝子はトゲツ教の階層人よポープ博士のもの。あの町にいるのは私のように同じ遺伝子データからデザインされ選別された超能力者、トゲツの子供たちよ。なるほど、だから教団の施設でポープ博士のビジョンを見た時は。嫌なことを聞くが、教科がトゲツ教の関係者。ああ、その通り、教科はスパイだった。重ねを見張るためのね。ただし我々の仲間として生きると決めてくれた。強化のことは私が保証するよ。敵ではないとね。うん、信じるよ。な、ずいぶんあっさりしているな。だって強化を見る重ねの目が優しいからさ。っていうのはちょっと恥ずかしい言い方かもしれないけど、正直なところ強化のことはよくわからないよ。だから俺だけの判断では何とも言えない。でも俺は重ねのことなら知ってる。これからのためにも重ねと話したいと思ったし、そのためには重ねを信じるべきだと思った。重ねを信じるなら重ねが信じるものを信じる、そうしたいんだ。シデン、青筋を立てないでやってください。ユイトはこういう人間なんです、知っているでしょう。ああ、バカだったってことを思い出したよ。ねえ、カサネ、強化がそうなら、あなたもデザインチルドに。プレゼンだぜ。は？何を言っているんだ。マヤンだ。俺たち、トゲツで見たんだ。僕はね、カサネと同じ顔したデザインチルドにたちを。マテリアルが、それで、susah didapetin ya。そういうことだよな。ええ、多分そうだと思う。不思議な言い回しだね、カサネ。この話は初耳なんだが、説明してもらえるかな。トゲツで少しだけ思い出したことがあるの。子供の頃のことやママのこと。その時の記憶では私もデザインチルドレンと言われていたわ。思い出したばかりで実感もなくて、だからこんな言い方になってしまうのだけれど。そうなんだ、ごめん、
辛いことを聞いたよね。カサネ、悲しそうな顔してるもん。ごめんね、嫌なこと聞いて。優しいのね、花火。でも当然のことよ。気にしないで。ありがとう。カサネは花…そう。普通だと思うけれど。それ…ああ、そうだな。人類が月から来たって話のこと…よ、リム上で。頭でも打ったのか、ユイト。もしかして…カサネたち、このことを知らない？待て、つぐみ。今の話は本当の話なのか？うん。どうやらまずは、僕たちの持っている情報を説明した方が良さそうですね。全ては、トゲツのデータを参照して得た知識なんだ。だから、正直なところ、信じていいのかわからない。ですが、強化がトゲツのスパイだったのなら、この話が事実かどうかは、ご存知なのではありませんか？ええ。それが正しい歴史だと教えられたわ。ただ、それすらもトゲツの何らかの思惑なら。いや、それ全部マジモンの話だから。どういうこと？カゲロウ。つぐみちゃん、そんな顔しないでくれよ。俺はつぐみちゃんのその顔に弱いんだよね。カゲロウ、お前には聞きたいことがたくさんある。でも今はトゲツが語る歴史のことを教えてくれ。この話はトゲツ教の信者にとっては常識なのか？ああ、それね。トゲツ教、それ自体嘘だから。トゲツがトゲツとして独立するための法。そもそもトゲツには…確かに宗教施設には見えませんでしたね。では影…基本的にはって言っただろう。俺は月からの移民団の一人だ。ふざけるな。仮に月からの移民が事実でも2000年も前の花…コールドスリープか。そう、その通り。移民団のうちの何十人かは都月にある施設で、で、順番に起きては地球の状況を確認して…ま、待ってくれ。じゃあ、カゲロウは…ヤクモの時代の…まあ、急にこんなこと言われても驚くよな。だが、事実だ。地球で暮らす決意をしたニューヒムカと違って…トゲツは、ニューヒムカも、セイランもどうでもいいんだ。自分たちだけが、カイのいるこんなクソったれな大地じゃなくて、月に帰りたいっていう、ただ、断絶の帯がある限り月には帰れない。それどころか、月まで帰…だから考えたのさ。故郷である月を救い、自分たちが地球から逃れるために、移民そのものをなかったことにすれば。レッドストリングス、時間跳躍能力。そうか、時間を巻き戻して全てをなかったことにする。でもそれではやがて人類はまた地球への移民を開始してしまうのでは。正確には月と地球を含めた限られた空間の時間だけを巻き戻す計画なの。そんなことできるの？宇宙の一部分だけをか…レッドストリングスにはできると考え、そして時間を巻き戻さない空間に私たちが生きているこの地球への移民をやめさせるつもり。待って、頭が混乱してきた。信じようと信じまいと、トゲツはそれを実行し、その成果が重ねた。なぜかユイとも同じような力を持ってるってのが不思議だけど。今の話を全て真実と仮定する。サイコキネスか、サマガヤユイとも、はやニューヒムからのサイランだろと言っている場合ではないのではないか。トゲツが長年の野望を実現すれば、俺たちの存在そのものがなかったことになる。kalau kayak gitu dia juga bisa. Nah,
嫌だ。ビッグベンジューがどうなかったことになるってなんだ。俺もみんなもここにいて、いろいろあっても必死に生きようとしてるのに。カゲロウはトゲツの計画の中枢にいる人間ですよね。なぜこんな話をするんですか。あなたも強化のようにトゲツを捨てるつもりと考えていいのでしょうか。俺はもともとトゲツの計画をぶち壊したい側でね。そのためにトゲツの中に入って計画を邪魔してきたんだよ。虫のいい話だな。どうやってそれを信じろって言うんだ。Cuman kalau信じなくていいさ。Kalau teori gue bener. Iya ならここでお前らとは別れるだけだ。Bakal ただ。Apa ya? この歴史をなかったことにはさせない。Bakal hilang gitu。俺には月に残してきた家族がいる。あの子の存在までなかったことにされてたまるかよ。Enggak, ya, beda. Jadi, basically begini, kalau kemungkinan yang punya Yuito itu some rare disease yang bisa ngaruh ke kunat kulitnya itu. Jadi, basically, harusnya, makanya dia tuh Kasane itu kepingin ngebunuh Yuito. Disuruh Yuito dari 15 years in the future. Dan akhirnya gagal. Dan basically Yuito yang itu yang bodoh menurut gua. Yuito yang 50 tahun ke depan. Kenapa enggak nge-prevent sendiri? Maksudnya Yuito ketemu Yuito. Kenapa enggak begitu? Biar selesai semua. Ya enggak? Kan basically sama. Kagero wo shinjiru nara 月からの移民の歴史も全て信じるってことだよね。その上で私たちがやれることって渡月の計画を止める、それしかない。でもあまりに話が大きすぎて今の俺たちの手にはある。やっぱり国を動かす人間の協力が必要だよな。グラフィティキネシス、ニューヒムカ政府に訴えるのか。ゴンが倒す俺たちは大切なものになってるはずだが。Bayangin, kekuatannya kan sama. Gravity Kinesis juga ya kan. Dan katanya dia bisa nge-split time sama waktu tertentu. Dan bukan telekinesis doang kan. Kemungkinan Yuito juga ada Red Ring Sing. Ya nggak? Kan Red Ring itu kan untuk tempat. Ya nggak sih? Yang gue dapet sih gitu ya. Yuhimu kamu Seiran mo, tsuki kara no imin toyu rekishi wa haaku shiteiru hazu da. Sono ue de, sorezore no ikinokori o kakusaku shiteiru you ni mieru. Sore demo, te o komareite iru yori wa ugoite miru beki da. Kono mama nakatta koto ni sareru no wa iya daro. Ma, ja, otagai te wake shite koto ni ataru ka. Ee.そうしましょう。ユイト、あなたはニューヒムカを。カサネはセーランを説得するんだな。やっと同じ目的で動けるな。ええ、皆様。お互い頑張りましょう。ファイナルで。ニカ、ヘドタ。Gua abis ini udahan lah, gua ngantukin. Togetsu de kore dake no jōhō ga te ni hairu to wa omotte mo. Togetsu ni itte kaette kita dake nano ni, mono sugoku nagai tabi o shite kita kibun. Minna otsukare-san. Suba-suba gua kan gua kan udah liat apa gameplaynya si Kasane ya. Bagus, men. Shirete yokatta. Bagus, aku. Tomo.僕たちが普段見ている重ねとも和解ができてよかった。シンブ。なあ、みんな。クナドゲートのことなんだけど。ユイトの超能力が関。ああ、あの後はハルカからセーラン側のゲート調査資料も回してもらったんだが、結論は一致してた。実際ちょっとずつそのでかくなってるのは。
ユイトが超能力を使わなければいいのか。いえ、僕もクナドゲートの今のところユイトの特定の行動とゲートの成長に明らかな相関があるようには見えません。じゃあユ…そうではなく、ユイトの超能力の存在そのものが影響しているというか、おそらくユイトが生きているだけでゲートは拡大をつ…そうか。嫌な言い方をしてすみません。でも自分のことは知っておいた方がいいと思ったので。いや、教えてもらえてよかったよ。目を背けたって事実は変わらないわけだしさ。それにルカの言う通りだとしたら、俺は別におとなしくしてる必要。クナドゲートの詳細は解明されていませんが。ユイト、何を考えている。みんなにお願いしたいことがある。お願い。吐血で話を聞いたときはどうしよう、死ぬしかないのか。だけど俺にはまだやらなきゃいけないことや知らなきゃいけないことがたくさんあるし、それに本当に他の方法がないのか探してみないと。渡月に行くまで月のことなんて知らなかったみたいに、俺たちの知らない解決方法。重ねもきっと同じことを考えて俺を狙うことをやめたんだと思う。だから一緒にクナドゲートの解決策を考えてほしい。本当にあるかどうかは分からないけど。まったく、何を言い出すのかと思えば。玄魔の言う通り。俺の情報も甘く見るなよ。機密情報だって引っこ抜いてやるからな。ユイト、これはあなただけの問題ではありませんよ。世界がどうこうではなく、絶対方法はあるよ。みんなで探せば絶対見つかるよ。世界もユイトも両方助けなきゃいけないんだからね。asik sih, ini game asik. そう言ってくれるかなって思ってたけど、だから本当にありがとう。リ、nangis. Popo kanying. Episode gue udah selesai lah. Untuk gue. Yuito. ああ、いいよ。もしかして筋トレか？だったら今度はゲンマも誘ってみようか。ngapain nge-gym bareng？ 今日は二人だけで。something on the place。少し。okay。what happened？ で、確かめたいことってなんだ？まさか俺の体力テストなんてことは。いえ、トレーニングが目的じゃ。ここに来たのは。近くに人がいないので。ある。なんか一体何事なの？以前僕たちは旧海抜群病院に行きましたよね。ああ。あそこじゃ。あの時施設の研究者から。相変わらず隠し事が下手ですね。やはり知っているんですね。僕と兄さんがベルペッパーだと。ああ、ルカが。そうですか。それはルカ、こっちを見もしない。俺に、なんで俺が知ってるって。旧海抜群病院からアジトに戻った後、ユイトは自分がベルペッパーだと。あの時僕を見てわずかに表情を変えたでしょう。そうか、俺。いえ、僕は別にユイトに謝ってほしいわけではありません。ただ未だに疑問なんです。あの時ユイトが自分はベル必要って、ベルペッパーであることはこの世界ではハンデです。大っぴらに知られていいことなんて何もないでしょう。俺はただベルペッパーだって言ったくらいで、みんなが俺を見る。
実際みんな俺が思っていた通りの答えをくれた。それで十ルカのことだって話せばきっとみんな気にせずに受け入れてくれると思うけど、僕はユイトのようには思えません。ルカ、あなたと違って僕はずっとベルペッパーとして負い目を感じながら生きてきた。セプテントリオンなどと言われていても僕が頼っているこの超能力は自分自身の力じゃない。いつか突然パッと消えるかもしれない。ずっとそんな風に怯えて生きてきたんですよ。今さらユイトのように無邪気にはなれない。世間がどう思ってもルカはルカじゃないか。今の誰よりも努力して成果を上げてきたんだ。やはりユイトは強いですね。そんな風に思えること自体があなたの強さだ。でも僕はユイトや兄さんとは違うんです。ルカ、とにかく僕はこういう人間なんです。僕がベルペッパーであるということは分かった。 Yes, you are a dude. 俺ありがとうございます。話はいい。くれぐれも大丈夫だよ。約束は守る。ルカ、不安な顔してたな。何年も隠してた秘密を人に、俺に知られたんだもんな。俺の約束ぐらいじゃここ、いや、ルカが安心できるように俺がしっかりすればいいんだ。 OK。ユイトは海抜群の一員であることに嫌気。まあ理想と現実はいろいろ違っていたけど、でも海抜群に入らなきゃできないこともあったからな。そうですね。ユイトは自ら望んで海抜群に入る道を選んだんですよね。海抜群の現実を見てそれでも折れないユイトを僕は尊敬しますよ。Oh, golf 4. Yes, boys. Ya dong. Wah, keren, keren, keren. Bener sih terus. Ya kan, ada bon episode yang lu lewat kali? Enggak lah. Kalau kelewat caranya gimana? Gue aja gak tahu, men. Bener ada. Kan bond gua SS gua tuh udah level S, udah level 4 semua padahal. Ya satu, yes, thank you udah nonton. Sama ada satu orang yang nonton, gua nggak tahu siapa, thank you banget buat nonton ya. Yeah, that's it.